僕がいるから泣かないで、君のそばにいるから、昨日までの苦しみは君と僕の宝物にしようよ。失った過去からもう一度だけ二人で立ち向かおう。もう僕も君も後戻りできないのだから、君が流した涙のだけ二人で幸せを掴みに行こう。君の瞳の中に僕がいるかい。僕の瞳の中にはいつも君が生きている。それが未来さ、未来さ、西に沈む時、潮騒が遠くで聞こえてくるよ。二つの長い影、駆け足で走ればキラキラ明日が光って見えた。僕にも若さがある。どんな苦しみも乗り越えられるから、信じる力を二人で重ねて約束するのが未来さ。流した涙のだけ二人で幸せを掴みに行こう。長渕剛さんの2013年リリース曲未来という歌を歌ってみました。この歌は人とのつながりをテーマにしたとてもジーンとくるバラードソングになってます。さあ、池ちゃんが最近ハマってるお店を紹介します。熊本県と鹿児島県の県境にある和紅茶屋さん、天玉農園さんです。昨年主催イベントで訪れたんですが、なんと機材を持ち込めば歌も歌えるスペースがあって、イベントやマルシェにもってこいの場所です。そしてそしておすすめが和紅茶です。広大に広がる茶畑があり、なんと茶畑が熊本県と鹿児島県をまたいでいるんです。
天気がいい時は霧島連山も見えちゃったり、眺めも最高のスポットですね。こちらが天玉農園の天野玲さんです。とても優しい方で音楽好きな方です。ご自宅にお邪魔して一緒にカラオケとかしたり、すごく楽しかったです。この時は天と空という2種類の和紅茶を購入しました。他にもアールグレーだったり、戦の香りがするソーダだったり、たくさんありますので、ぜひホームページを見てみてください。さあ、毎回言っているこのイベント、5月12日熊本ドミナントにてカバーナイトです。何を歌おうかワクワクしながら練習しています。ぜひお楽しみに。今週もご視聴ありがとうございました。少しでもいいなと思った方はコメント高評価よろしくお願いします。それではまた来週、バイバーイ。